うなってんだな。どうにかしてこの重たいものを運べるかどうか。ちょっとトレーラーこうやね。近くに寄せます。ほんとね。よし、これぐらいでどうですか。傾斜です。さあ、よし、この視点で、この視点で、いい感じじゃん。
強化します。サスペンションを、うわサスペンションを強化します。サスペンション、はい、ありました。そうすると今度はこのタイヤが今度は選択肢が多くなって、おこれを変えるとより強力だこれ。安いな。買えるんだ。待って。サスペンション、これ買えるんだ。いけれ。間違えた。無駄遣いしちゃった。よし、これ買います。アクティブだがすごいよ。で、これでオフロード、マッドが買えないな。これを買います。これは強力。いいトラックを強力なサスペンション。トレーラーに、接続します。つながった。つながりましたね。さあ
まずは、これを、5000リッターある中で、用意します。長押しですね。A の長押しだ。それでですね。はい。もう一回そこで。よし。おー、いい感じですね。今度どっちだ。これは大型車両だからね。ないけど、やってみるか。見えねえな。いいね。この街が出てきました。
すごい。私はちょっとだいぶきつい状態だったんで抜けれてよかったです。こっちですね。ここだ。そこに持ってけということですね。なんか動いたのかい。
タスクをしなかった。よし。どうなってるの今。はいはい。トーレードロケーション。よし。ウドントプランクスをアンドロードします。お、よしよし。とりあえず、ドリルサイト。まずはウドントプランクス、2個ですね。それを取りに行きます。おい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 。おっと危ないけどうまくいってね。おっと見えました。お、そのねジャンピングしてるよね。よし、これでここに来て
ドントプランク2つほど。2つほどいきます。ですね、X ボタンを押して、お、早い。それでもう一個。で、このロードしてクロースでしょ。あれ、いけね。よし。これ乗っけました。ちょっと待って、周りを回れればいいんだな。ここ変えましょう。方向。ちょっと苦戦したけど、なんとかいけそうだ。お、いいね。はい、到達しました。で、アンロード。おー、やりました。コンテストコンプリーティいやー、だいぶ時間かかりましたけどね。お金が、よしよし、入りました。63,950ドル。やりました。で、アクセプト。ガソリンを入れに行きます。よしよし。あとだ、これだ。よし。よし。なんとか、おっと、やべ。安定しないけど、いけそうだ。すごいな、これ。よし、ここ来たよ。渡った。はい。これ右ですね、今度は。左、いけるか。厳しかったな、ここは。ああ、あ、よかない。ああ、ガス欠だ。リカバーします。これで離してリカバー。